すのは国面を思い知るがよい。ということで今回は新たに登場したミシック武器ダスベーダーのライトセーバーをご紹介。まずは入手方法。待ち開始時にバトルバスを通過していくシャトルがあるでしょ。こいつの着陸するポイントは数箇所からランダムで決まるんだけど、ちゃんと真っ赤に光るんでそれが目印で、そこにベイダー卿が出現するんで、この鬼強いボスを倒せば入手できるってわけ。じゃあ気になるライトセーバーの性能面。斬撃による連続攻撃をはじめ、銃弾の防御や回避行動など、これまでに登場したライトセーバーと基本的には同じ性能。150ダメージのフィニッシュブローももちろん健在。そして新たに追加されたのが、ベイダー卿の得意技を再現したライトセーバー投げ。セーバーをブーメランのように投げつけ戻ってくるって技なんだけど、投げている間は攻撃判定が常に発生していて、行きと帰りでダメージを2回与えたり、プレイヤーに前抜き判定ゲットも可能。ちなみに対人ダメージは60ね。決して実戦でガンガン使えるような強い技ではないんだけど、やっぱりライトセーバーは楽しい武器なんで。皆も暗黒面に入るのだ。